で、いきなりさ、目薬だけするとさ、嫌がられるじゃないですか。はい、この子、こう食べ物を手からやったら手から食べますよ。あんまりやったことないですか。こうやってやると食べる。食べますよ。はい。乗るの、前も言ったんですけど、あまり乗らなくなって。餌があったらちょっと体半分ぐらい飲む。なるほどね。あと、2階の上から餌がこう落ちる。あのね、ちょっと、これ治療につながってくるから、ちょっとしつけの基本の話をさせてください。で、2つです、ポイントは。手で食べさせてあげる。あの、この子の食べてるものを。で、手で食べてくれたら、言葉で褒めてさわってあげる。ハムさんじゃないけど、手で食べさせて、食べたら偉いねって褒めてあげる。これが基本ね。で、これができたら3つやってほしいんですけど、まあ2つでもいいです。そんなに難しいことです。名前呼んで、アイコンタクト。手の上に乗せて、クーちゃんって目と目があった瞬間に、手で食べさせて褒めてあげる。もしいいよ。じゃあちょっとそばについてもらって。2番ぐらいの中ですよ。おいで。短い距離でおいでって来たら、手から食べさせて褒めてあげる。まあ要はね、この手から食べさせて褒めるっていうのは、まあ人間にとってしてほしいことができたら、強化ってことになる。で、最後が、まあこれは、ここまでは無理にやらなくてもいいですけど、一応話だけしておきます。クレートトレーニングっていうのは、これはハウスって言ってハウスができる。持ってくる方法なんですけど、この1番2番ができたらまあできるんですけど、これがハウスとしますよね。扉だとして、おいでって来たらご褒美をあげて偉いねと思いますよね。さあ、この子が見てる前で、まあちっちゃなお皿に食べ物を入れて、ひまわりですから、でハウスの入り口の近いところに置いて、でくーちゃんはここで待たしておく。2、3秒待たしといて、でハウスって言って扉開ける。そうすると、まあ、どっか行っちゃうかもしれないんだけど、もしかしたら入って食べるかもしれない。入って食べてほしいわけなんですけど、もし入って食べてくれたら、そこですかさず強化、ご褒美あげて褒めてる。それがクレードトレーニングって言うんですけどね。で、まあ、それができたら、この食器の位置を真ん中辺、奥の辺に置いて、数秒待たせて入ったらご褒美あげる。最後は、もうそういうのなしで、おいでーっつってご褒美あげて、ここで待たしといて、2、3秒待たしてて、いつもみたいにハウスって言ってこう言って、どっか行ったらダメだけど、農家に入ってくれたらすぐ偉いねって褒めて、まあここまでは無理だったらいいんです。でもこの辺まではなんかできそうだと思うん で、なんでかっていうと、おいでっつってご褒美あげて褒めますよね、ここね。さあ、ここで治療してほしいんです。持って寝口ですよ、拭いてあげる。そしたらもう一回ご褒美あげて褒めてください。そうするとこの治療のストレスがかなり緩和されますよね。そう、1日3回もやろうと思ったら、だんだん嫌がられちゃったらやるのが大変になってっちゃうんで、前後にご褒美褒めるのもやってあげてください。これは結構ね、治療に関係してきて大事だと思いますんで、それで話しました。で、食事は最高のトレーニングチャンスだからさ、ね、ただお皿に置いておくだけじゃもったいないんでね、なるべく名前呼んでハンドフィーディングして、ね、クレードトレーニングとかのおいでとかをやってあげた方がいいかなと思います。で、特に治療しなかったら、はい、じゃあこれね、お願いします。ご質問あります？ここまでのところで大丈夫ですか？